皆さん。9月11日は何の日かわかりますか？そう、八重山に台風が接近した日です。そこで、台風で学校が休みになるのかを見ていこうと思います。前回の台風では、土曜日か日曜日にしか暴風警報が出なかったので、学校は休みにならなかったのですが、今回の台風は、12日に再接近なので、月曜日まで暴風警報が出て休みるかもしれないです。しかも、暴風警報が出だしたのが日曜日なのでその確率が高いです。ここからは、台風の映像を見ていきたいと思います。これが11日朝。これが11日夜です。確実に強くなってます。明日がどうなっているか楽しみです。では、明日まで待ってみようと思います。現在は朝の6時です。では、警報がどうなっているか見てみましょう。暴風警報出てました。外の様子はどうなっているか見てみましょう。風と雨がすごいです。そろそろ危ないので帰ります。しかしまだ安心してはいけません。この学校は12時までに警報が解除されたら午後から授業なので12時まで待ってみようと思います。そろそろ12時です。12時になると時報が鳴ります。あ、鳴った。ということで、無事、学校がなくなりました。今日はもうゆっくりしたいと思います。次台風が来たら、また、このような動画を作るかもしれません。では、また次回の動画で、チャンネル登録よろしくお願いします。